空に向かってボールを投げると考えてみてください。投げたボールの動きを予想することはできるでしょうか？もちろん簡単ですね。ボールは最高点に達するまで上に行き、やがて下へ向かい手の中に戻ってきます。これが実際に起こることですね。こういったことは何度も目にしていてご存知でしょう。日常生活における物理を見てきたわけです。しかし原子の世界ではどうでしょうか？例えば水素原子の原子核の周りを回る電子の動きはどんな風に見えるのでしょうか？日常の物理学的な経験から答えることができるでしょうか？無理ですね。でもなぜ？このような小さなスケールでは普段目にするものを司っている物理とは異なっているからです。私たちが知り馴染んでいる日常世界は古典力学に従って動きます。しかし原子レベルのシステムは量子力学に従って動くからです。この量子の世界というのは大変不思議なところです。その奇妙さは有名な思考実験であるシュレディンガーの猫で説明されています。ある猫嫌いの物理学者が蓋を閉めた後に 50% の確率で爆発する爆弾を猫と共に箱に入れました。私たちが蓋を開けてみるまでは爆弾が爆発したかどうかは分からず、猫が生きているかどうかも分かりません。量子物理の世界では箱を開けて観察するまではこの猫は重ね合わせの状態にあると言います。生死どちらの状態であるとも言えず、両方の可能性がある混合状態であり、それぞれ 50% の確率なのです。同じようなことが量子スケールの物理システムに起こります。例えば水素原子の軌道を回る電子です。実際に電子が軌道を回っているわけではありません。他の場所よりも存在する確率が高いというだけで、いつでも空間の至るところに存在しうるのです。私たちが位置を測定した後に初めてその瞬間に存在する場所を示すことができます。ちょうど箱を開けてみるまでは猫の生死がわからないのと同じことです。では奇妙かつ美しき量子もつれの現象を説明しましょう。今度は2つの箱にそれぞれ猫を1匹ずつ入れたとします。この2匹の猫でシュレディンガーの猫の実験を行ったとすると、その結果は次の4つのうちのどれかになります。どちらの猫も生きているか、どちらも死んでいるか、1匹は生きていて他方は死んでいるか、あるいはその逆かもしれません。どちらの猫のシステムも重ね合わせの状態になり、今度は 50% ではなく、それぞれ 25% の確率になります。ここでクールなのは、量子力学によると、重ね合わせの状態からどちらの猫も同じである状態を消し去ってしまうことができます。言い換えると、2匹の猫からなる形で、常に1匹の猫は生きており、もう片方は死んでいるものを想定できます。これを専門的には猫は量子もつれの状態にあると呼びます。量子もつれに本当に驚かされるのはこれからです。2匹の猫のシステムをこの量子もつれの状態にして、2つの箱を宇宙の両端に動かしたとしても、同じような実験結果が得られるのです。結果を測定する前には、どちらの猫が生きているかを決めることは全くできないのに、必ず1匹の猫は生きていて、他方は死んでいるのです。どうして可能なのでしょうか？宇宙の反対側にいる猫の状態がどうしてこのようにもつれるのでしょうか？お互いに連絡を取るには遠く離れすぎているのに、どうやって2つの爆弾が共謀して1つ爆発し、残りは爆発しないのでしょうか？こう思うかもしれませんね。これはあくまで理論的な話であって、現実の世界で起こったりするものか。しかし実はこの量子もつれは現実世界の実験で確認されています。2つの亜原子粒子が重ね合わせの状態でもつれると、1つが一方向にスピンし、もう一方は必ず反対にスピンします。1つの粒子から別の粒子に情報を送る方法はないにもかかわらず、もつれのルールに従ってスピンするのです。量子情報科学の根幹では、もつれは不思議なことではありません。急速に伸びるこの分野では、不思議な量子の世界の法則を虚子的世界で利用する方法を研究しています。例えば、量子暗号のおかげでスパイは安全にメッセージのやり取りを行うことができ、また量子コンピュータを使って暗号を解読することもできます。日常の物理が量子の不思議な世界に近づき始めたようです。量子テレポーテーションの研究が進めば、あなたの猫が物理学者も箱も存在しない、より安全な銀河へ逃げることができる日が来るのかもしれません。この猫のパラドックスは未解決のままだけど、
猫がなぜそれほど奇妙な行動をとるのかという疑問を私たちは知っている。この動画でケムクジャラの友人の奇妙な行動の理由を探ってみてください。そして学びのチャンスを逃さないように。チャンネル登録をお忘れなく。